はい、皆さんこんにちは。今日はですね、また次の動画ができるまでちょっと時間があるのでね、ちょっとねお話をしようと思いますね。で今日の話はですね、私は初めて北海道に旅行しに行った時の話です。私は今までの人生で一度しか北海道に行ったことはないんですけど、北海道のね一番南に函館という場所があります。青森の港からねフェリーが出てるんですよ、函館に。で当時私はそれに乗ってね函館に行ったんですけれども、私が行った年はね20年ぶりの大雪か何かで、2メートル積もってましたね。いやもう大変でしたね。で行ったんですよ。そしたらもうすってんころりんですよ。本当にもう何度も何度もこけて、で一緒にいた友達に爆笑されて、もう本当ね大変苦しみましたね。で携帯が文字通り潰れましたね。ちなみに私の地元の方言では単に携帯が壊れたことを潰れたっていうふうに言うんですけど、本当に潰れましたね。液晶が割れました。でそんなこんなでも悲惨な目にあったんで、私は2日目からはボーニモリアっていうなんていうんですかね、デパートみたいなところがあるんですけど、ボーニモリアで、雪専用のブーツを買って歩いたんですけどね。北海道に関してははっきり言ってあんまりいい思い出はないですね。ラッキーピエロと海鮮丼は美味しかったです。はい。でこれ函館に行く途中の話ですけど、私青森に寄ったんですね。で青森はねほんとねもう一度行きたい場所ですね。津軽弁実際にやっぱ聞いてみたいんですよ。日本語の中でも面白い方言の一つだと思います。本当によくね日本人はなんか外国語のように聞こえるとかいろいろね障害できることといえばそうですね、一つありますね。私ねこの間ね方言のピッチアクセントについて紹介したんですけど、青森県の津軽弁のピッチアクセントではどうやら標準語と逆で上がり角というのがあるようです。標準語では下がり角といってアクセントの角のある位置から後ろが下がるんですけれども、青森弁ではそれから後ろが上がるんですね。ですから例えば安全運転みたいなのは前も紹介しましたが安全運転になります。安全運転、これが標準語で安全運転安全運転、こうやって発音すると青森弁っぽくなります。で他にもね、例えば会話形式とかもね、会話形式とか標準語では複合語になった時に真ん中までが上がって最後が下がりますけど、それが津軽弁的には最初は全部低くて後ろが全部上がるみたいなアクセントになるんでしょうね。多分ですけど、例えばじゃあ日本語講座とか言ったら日本語講座みたいな感じになるんですかね。日本語講座、例えば、そうですね、経済関係とか言ったら経済関係とかこんな感じになるんですかね。だからあんまりちょっとね、私もネイティブスピーカーじゃないんでわからないですけど、コロナがね終わったらね青森とかに実際に出向いて方言のピッチアクセントどうなってるのかとかもっとちゃんと調べてみたいなっていうふうに思いますね。はい。